はい、大石先生流、2018年2月の運勢ランキング。はい、今日1月もラストですよね、確かね。そうですね、ですよね。明日から2月になりますので、2月の運勢ランキングと、はい、でまあもう見てらっしゃる方毎度おなじみですが、命数占いというのがありまして、はい、命数という、まあ、運命の数があるんですが、これがまあ生まれた月と日付で決まると、はい、何月何日生まれを、全部足してもらいまして、ね、で、2桁だったらまたさらにばらして足すと、でそうすると最後に1から9までのどれかになりますと、はい、それがあなたの運命数、命数です。命数、はい、でこれをですね、はい、9個ありますので、1位から9位までランキングいたしました、はい、でまず今日はですね、8位から、2月運勢第8位の方から発表したいと、はい、はい、ではまず第8位は8位、命数7の方、7、はい、はい、流れが大きく変わる月になります。ほう、ですからですね、今までのこうやり方で、乗り切ろうと思うとなかなか無理がありますので、大きく方向転換しないといけない月ですよと。かなりこう今までやったことのない手法とか考え方とかですね、はい、それで、新、 こう新しい局面を切り開いていくという、一月です。そう、はい、これが命数7の方、はい、続きまして第7位、7位、はい、命数2の方、2、はい、これはですね、はい、内側を固めるひと月なんですね。内側、うん、ですからあまり外に向けて大発展しようとは思わないで、まあ、内側ってもちろん例えば組織だったら中の人間関係っていうか人事だったり、はい、あるいは個人だったら自分の能力とか自分の才能とかね、その自分の内側を調整しましょうよと、そういうところで、今月はあまり外に目を向けずに、中を整えるというのが、まあ、キーワードになっております。ほう、はい、はい、続きまして第6位ですね、第6位は命数9の方、9、はい、命数9の方はですね、はい、新しいことをやらないとダメっていう一月になっております。うん、でこれはね、計画とかあの予定とかじゃなくて、もうとにかく実行しろと、前々から考えてたことがあれば一番いいんですが、何もなかったよと、考えてなかったよという人でも、とりあえずあの後で無駄足になってもいいから何か着手しなさい、実行しなさいと、そういう実行の一月ですね。もう勇み足でもいいから走り出してくださいと。なるほど、はい、はい、これが命数9の方でございます。はい、続きまして、第5位ですね、命数6の方、6、はい、はい、命数6の方はですね、はい、割と人に指図できる立場になるよっていう一月になっておりまして、別にそんなに俺偉くないしって思ってもですね、たまたまなんかその小さな集まりでも何でも、ちょっと仕切るような役割っていうのがやってきますので、ここで、まあ、リーダーシップはっきりというとちょっと大げさで固い話になりますが、まあ、うまく取り仕切るとね、これから先のこう自分の可能性も見えてきたりしますので、逆に言うと例えば飲み会の幹事役であるとかですね、世話役であるとか、そういうちょっと面倒くさいかなって思う仕事が来ても、それは引き受けた方がいいよという一月になっております。ああ、なるほど、自分のためになるんですね、これからも。そうです、そうです、はい、はい、うん、これが第5位でしたね、はい、8、7、6、5ときました。はい、今日はここまででよろしいのかな。そうですね、5位までですね、はい、ということですね。明日4位、1位と、はい、9位、そうです、ベスト4と、あと、第9位を明日発表したいと思います、はい、数字で名数出なかった方はね、明日お楽しみに。そうですね、期待して待っててください、はい、はい、明日も見てください。今日はいつになくサクサクいきました。